チャオ、あっちゃんです。今日はあっちゃんのね、免許更新ということでね、奈良県橿原市まで行ってきました。橿原のね、ところに免許センターがあってね、うちから車で30分ぐらいかかるんだけど、そこまで行かなあかんね。違反したからね、違反者講習で行ってきて2時間、拘束されてきました。はい、まあ、そんなどうでもいいんだけども、終わってきてちゃんと新しく免許もらってきたんでね、またこれで3年間、また車を運転できるということでね、まあ、そんなどうでもいいね。今日そのついでにね、お買い物してきて、なっちゃんが買ってきたものを紹介します。山岸の平飼い卵有精卵、これがね、平飼い卵はやっぱ体にいいしね。山岸ってね、結構みんな宗教臭いとか言うんだけども、すごいなんか作り方が、理想郷みたいな作り方ですけど、あっちゃんはこれ好きなんで、ね、だからこの山岸の卵をね、2パック買ってきました。結構ね、結構ヒカが卵、勝手に卵から食べるからね、好きなんでね、買ってきました。で、ニンニクうち好きなんで、もう欠かせんので買ってきた3玉、ちっちゃい、ちょっとちっちゃいんだけど、3玉でね、200円、はい、買ってきました。で、紅大根、紅大根125円、紅くるりっていうね、紅くるりっていう大根だけど、これ結構ね、赤の色素が出てね、ご飯に入れたくとご飯が赤くなって可愛くて美味しいね。あと薄く切ってスライスして、酢水にちょっとつけといてパリッとさせてサラダにしたらめっちゃ美味しい。これおすすめです、赤紅大根。で、白大根、138円、ほら紅大根128円120円、ではこれとこれとね、10円しか買わないね。125円、130円、13円しか買わないね。こんなでっかいのにね。これこんなちっちゃいのに130円。ちょっと高いねんけども、美味しいのよ。さらく大根は大根で使い道ちゃってね。で、大根サラダとかに好きなんでね、子供好きなんで買ってきました。ってくって。それとね、キュウリがね、120円。ちょっと安くなったね。3本100円に2パック買ってきた。キュウリもね、ほぼほぼ毎日食べるからね、好きなんで。で、大葉。大葉がちょっとちっちゃいね、小葉やねこれね、ちっちゃい大葉、ちっちゃい大葉ってね、おかしいな、なんかね56円、ちっちゃいから安かって。それとね、こんにゃく、手作り生芋こんにゃく、これねサラダでも食べられるし、このこんにゃくね、アクがなくってすごく美味しい、ね、ちょっと高いのこれ260円だけども、やつが美味しくってね、ちょっと好きなんでよく買います。はい、生こんにゃくね、時々おばちゃん持ってた時、あったかいで持ってて、ね、作りたて持ってきてね、それにあたった時なんかすごい得した気がするんだけど、結局持って帰って食べたら、冷たいというねどうでもいいんだけど、ネギ108円、青ネギ、ネギもうちはね、もう欠かされへんのよ、だから買ってきました。それと、柿はよね、西吉野買いに行きたいんだけど、なかなか行くまなくってね、まあまた近いうち行ってきますわ。はい、もうね、いついつまでにしなあかんで、免許更新も終わったんでね、次はね、柿祭りがあるのね、西吉野ね。ってことは今の柿祭りってのは冬柿のシーズンやからね、冬柿おいしいんでね、冬柿買いに行きたいなと思ってんだけどね、またいつか行こう。その後またな、ちょちゃんいろんなこといっぱいあるのよ、うちも忙しくてね。みかん、温州みかん、ちっちゃい温州みかんを買ってきました。みかんもね、好きな子といたらね、子供がね、食べているというね、結構ね、うちね、フルーツが好きなんで、果物好きやからね、子といたらね、いいんだよね。まあいいわ、ちょっと痩せこちょとかな。よっ、よし。エヴァーグリーンで買ってきたもの、おうちスープ買ってきて、スープね、じゃがいも、芋のポタージュ。芋のポタージュ、子供好きだよ。コーン食べへんのよ。芋のポタージュがね、好きなんで買ってきました。山芋。めっちゃ雨降ってきた。長芋。さっき降ったりやんだりで、またきついの降ってきたわ。260円、長芋。芋好きなんで、芋つながりで、北あかり。これはね、198円だと思う。はんぺん、よっちゃいんかはね、ちょっとね、動画のネタ言うてもだかん、ちくわ、隠しとかな、子供が食べるよ、ね、
あ、これ動画のネタ。ちょっとどうしよう。ちょっとこっそり出しとくわ。ちくわ。ちくわ2パック。で、マヨネーズ。2パック。なんで2つも買うねんて。食べるのよ、結構。で、玉ねぎ、アーリーレッド。赤玉ねぎ、アーリーレッド。北海道産、198円。で、国産大豆の寿司揚げ。これはね、国産大豆。で、切り出し昆布、お得用の出汁昆布、出汁昆布がなんか買わなあかんな、もう。それと出汁パック、合わせ出汁。これはね、いつもね、やっぱパック買うんだから。ちょっとな、ちょっとパンなんでね。豆乳、プリン豆乳、これまた今度飲みます。で、めっちゃ降ってきた。四つ葉バラー、バラー、バラー。はい、厚揚げ。ねえねえ。ねえねえ。ご紹介しようか。アサヒスーパードライ、ドライクリスタル。ビールとの新しい付き合い方。誕生アルコール 3.5% のスーパードライ。飲酒運転は法律で禁止されています。ご自宅に帰ってから冷やしてお飲みくださいって書いてあるんだよね。これ何かって言ったらね、試飲缶やねん。くれてん。玄関で配っとってね。ちょうど行ったらね、配り始めたタイミングやって、ありがとう言って持ってんけどね、これね、また飲んでレビューしたいと思います。はい、それとね、ミルク、いつも買ってた京都ミルクの、ね、廃盤になってて、ね、この前なんかエヴァグリのおっちゃんとお兄ちゃんとなんかもうミルクの種類が多すぎて減らそうかみたいな話しとって、ね、減らそうかって安いクソみたいなクソみたいな、もう要はもう、クソみたいなミルクいっぱいはあんねんけど、あっちゃんのいつも欲しい、いつも欲しいね、ちょっとええ生乳のミルクが減らされてんの。売れへんやろね。売れるからってね、体に悪いのに、いやいや体にいいの売ってほしいなーってあっちゃんは思いますっていうことでね。でね、今日買ってきたのがね、お魚グレ、これね、半グレじゃなく本グレなんで半グレやねん、半分だけグレてんのかな、どうでもいいわ、そうどうでもいいんだけど、グレお刺身ってことでね、お刺身買ってきました。それとね、タチウオ、長いでしょ、タチウオも買ってきて、ちょっとグレだけだったらんかなと思ってね、タチウオを買ってんけどね。はい、これ以上。それとね、ちょっとね、これネタ、マミー、懐かしくマミーをね、飲みたいなと思って買ってきて、ということでね、今日買ってきたものこんな感じやねんけども、他にね、ちょっとね、あー、じゃあこれ油、米油を買ってきた、ね、他にもちょっとね買ったもんあるけど、それまたねお部屋で紹介するんで、別になると思いますってことで、お部屋に戻ってね、それまた紹介するかもわからないね。100均とイオンとか上新とかで買ったものがあるのよ。でそれまたね紹介するんでお待ちくださいって。またね、バイバイ。今日のあっちゃんのスーパーで買ってきたものの紹介、よかったよと思ってくれたら高評価、応援コメント、チャンネル登録よろしくね。ではまたね、バイバイ。